い、こら。はい。なにこっち見てんだ、こら。は？別に見てませんが。ちょっとタイム。ピッポパッポ。ちょっと、全然男くんこっち意識しないじゃない。へえ。ごめん、別の案考えるから、ちょっと繋いでて。は？ちょっと。別。ね、冗談だからね。うん。はあ、そうっすか。うんうん。はよ来い、はよはよ。ビビビビ。はい、もしもし。ピ。よし、作戦を伝える。ツンデレだ。ツンデレで行け。まずは、高飛車な感じで相手の要望を聞いて、しょうがないから叶えたみたいな感じで行けば、あれ？こいつ、俺に気あるんじゃね？みたいになる。多分。了解した。あの、どうしました？高飛車。なんでもないわ。はあ。何かしてほしいものとかある？喉渇いたんでお茶とか欲しいとか思ってました。しょうがないからお茶入れてあげるわよ。感謝しなさいよね。はあ、ありがとうございます。ひひー、カチャカチャ。ペラペラ。こら、お茶入ってんのに何のんきに本なんか読んでんの？ああ、すいません。ありがとうございます。は、ツンデレなのに照れがない。暑いんだから気をつけなさいよね。はい。ふうふう。はあ、ふうふうしたい。くっそ、チャンスが。美味しいですね。でしょ？感謝しなさいよね。びし。はあ、そうですね。ずずず。ペラペラ。ちょっとタイム。び。どうした？ツンデレのレパートリーがもうないわ。どうしよう。よし、今日のところは帰れ。なんで？男ともっと一緒に。意識させるには一人の時間が必要だ。今日は帰れ。了解。ブツ。ちょっと、その、今日は見たいアニメがあるから帰るわ。はあ、さよなら。寂しいみたいな、そんな感じしない？取り立ててないですね。じゃ、帰るわ。ガチャ。お疲れ様でした。ピ。どうした？あのさ、なんで男くんはあんなドライなの？部活の先輩と一緒にいて読書って。知るか。だいたい部員少ないんだから、二人きりなんて当たり前だろ？そりゃ文学部なんて部員少なくてなんぼだけど。だからもう、慣れたんじゃないか？そんな。しょぼん。あ、ごめん。アニメの CM が開ける。やっほーい。コーデリアさんマジお花畑。ブツ。なるほど。ミルキアンか。女宅。ただいまー。姉ちゃん、今日な、男くんにお茶入れてあげたの。そんでね、お茶飲んでる格好がすっごい可愛いの。それでね、バイバイの時、手振ってくれたの。飯、冷める。それで、うるせえ。お兄ちゃん？とりあえず飯食え、だらっしゃー。ガシャーン。わかったって、棚投げないで。それならいいんだ、それなら。ニコニコ。むしゃむしゃ。それで時に妹よ。その男くんとやらと付き合っているのかい？ニコニコ。片思いなの。そうなのか。ニコニコ。ツンツン。姉ちゃんなんだ？す。ああ、割っちゃったガラス。が。片付ける。お姉ちゃん無表情なのにすごい怖い。妹よ、風呂が沸いたぞって姉ちゃんが。こく。はいはい。ガチャ。ふふー。妹に彼氏できたらお兄ちゃん発狂しちゃうよ。ニコニコ。が。わかってるって。人の恋路は邪魔しないって。ニコニコ。コクコク。ああ、湯船に入ると思考が進むのはなぜ？ブルルルル。はい、もしもし。おい、作戦という名の燃えし中を思いついた。マジでか、どんな？その後輩くんの家は近いか？結構な近所。ズバリ、朝に一緒に投稿しない？作戦だ。なるほど。朝に一緒に動画を投稿しようという作戦ですね。違うわ。一緒に学校行くかって作戦だ。頼むぞ、ブチ。朝に一緒にか。にひひ。お風呂上がったよ。
そうか、俺も入ろうか。ニコニコ。が、先に譲ろうか。ニコニコ。コク。うちのシスターズは気が強いな。ニコニコ。朝4時半。よし、スタンバイ行くか。ギラギラ。どうしたのだ妹よ。ニコニコ。ちょっとやぶようで。そそくさ。そうかそうか、行ってらっしゃい。ニコニコ。うん。ガチャ。さて朝ごはんを作ろうか。ニコニコ。午前6時。行ってきます。ガチャ。やあ、一緒に学校行かない？おはようございます、女先輩。なんでですか？そりゃほら、なんとなくほら、早く行かないと遅刻じゃないか。今6時です。じゃあゆっくり行く？そうですね、じゃあ行きましょう。そういえばこの先の作戦を聞いてない。どうしよう。スタスタ。ペラペラ。さ、男くんはいつもこんな早いの？まあはい、そうですね、だいたいこの時間です。なんで？朝の鳥の声っていいじゃないですか。一人で静かに楽しむため、こうやって早く家を出るんです。かっこいいよ男くん。マジペロペロしたい。いや、もう食べてしまいたい。はあはあ。どうしました？顔が赤いですよ。別に何でもないよ。そうですか。おはよう。今日も早いね、君。ん？今日は二人？おはようございます。おはようございます。ん？何何？彼女？ツンツン。違います。はい、そうです。ほほう。ちょっと後で保健室来てよ。恋バナなんて何年ぶりかしら。ニコニコ。では、またね。パタパタ。あ、手振り返してくれた。かわいい。ちっちゃく振っても、至る所をすべてしゃぶり尽くしたい。はあはあ。何をざれ言。気持ちが悪い。うわあ、いつの間に背後に。気持ち悪いことこの上なし。あんたが気持ち悪いわ。どうだった？この僕の作戦という名のムエシチは最高だったわ。かわいいとこ見れたし。あ、そうだ、あんまり僕っ子も流行らないと思うよ。何を言う。この一人称はもともとだ。貴様が一番よくわかっているはずだ。そらそうだけど。何より僕という一人称は僕のキャラに合っているのだ。そういや、あんた柔道のミリオタだったわね。はは。第二次世界大戦の時のドイツ軍が使った武器なんか余裕で応えられる程度にはな。そういうとこが気持ち悪い。気持ち悪い貴様と一緒にするんじゃないですって。ガララ。おはよう、女友さん。ああ、おはよう。おはようございます。ああ、今日も可愛いな女友さん。おはようございます女友さん。うん、みんなおはよう。ああ、もう可愛すぎて話出る。ちょっとうつむく動作がいちいち可愛い。内気なようなのが可愛いよ。ブヒ。なんでそんなぶりっこしてんのよ。ひそひそ。貴様たまらないか。クラスの男子どもはよく非常時に使える、いわば道具である。ひそひそ。あんたも結構黒いわね。ひそひそ。貴様のように後輩の妄想でいっぱいの頭よりかはマシだ。ひそひそ。あんたね。ひそひそ。どうしたんですか。相談なら僕が。ううん、大丈夫なの。僕のせいで迷惑かけられないし。うるうる。うっ、ズッキューン、バターン。大変だ、興奮のあまりぶっ倒れた。すぐに保健室に運べ、次の犠牲者が出る前に。あんたね。たやすいな。放課後。ぶっかつ、男くんとぶっかつ。ずいぶんとはしゃいでおられますな。だって、あんなに可愛い後輩ちゃんが私のものになったら、はあはあ。気持ち悪い。自分はさっさと帰ってモデルガンの修繕と改造をしなければならないのだ。困ったら連絡を取るがいい。じゃあな。一緒に帰りませんか。本当ありがとう。一人で帰ると心細くて。うる。あー、マイエンジェル。じゃあね。はいはい、頼もう。ガラシー。あれいない。暇だな。一人盆踊り。ガラ。何をしているんですか？あ、え、え
違うの、ね。ふふ。え？笑った？ああ、どうもすいません。慌てようが可愛らしかったので。わ、可愛い？プシュー。どうしよう。ピ。どうした？それでどうしようかって。とりあえず照れておけ。大体男児というものはそれで落ちる。了解した。ピ。ありがとう。照れ？うん。いえ、感謝される意味がわかりませんが。大体褒められたら感謝するの。そういうものなのですか？そうよ。はぁ、ペラペラ。いけない。このままだったら何も進展がないまま、今日という一日を無駄に。助けて。ピ。どうした？沈黙が苦しい。ふむ、何か後輩くんの興味がありそうなものか、また要望でも聞いてあげればいいんじゃないか？なるほど、了解した。ピ。あのさ、その本面白い？はい、ミニタリーものですが、素人にもわかりやすいです。へえ、それ読み終わったら貸してよ。これ、510ページほどありますし、まだ半分しか読んでないですけど。ああ、そうなの。ペラペラ。選択 B、予防を聞くか。なんかしてほしいことある？そうですね。最近ホコリが溜まっているので、掃除してほしいです。わかった。掃除機は。なんだか夫婦みたい。この情景はまるで新婚のような。いかん。相手は先輩。決して釣り合わない。ふふふ。はあ、綺麗になったよ。そうですね。ありがとうございます。ふう、疲れた。助けて。ピ。どうした？また沈黙が。そうだな。思ったんだが、ある程度の距離がないか、貴様ら。距離？そうだ。なんだか冷めているだとか、そんな感じがしないか？そういえば確かに。なんだから、急接近してみてはいかがだろうか。物理的にも心理的にも。了解した。ピ。よーし。ねえ、なんか話しようよ。ずい。近い。ねえってば。先輩とどのような話をすればいいのでしょうか。さあ。未定だったんですか。まあそうだけど。じゃあ僕にどうしろって言うんですか。さあ。はっ、ねえ、男くんち行っていい？はい？いいじゃない、先輩なんだし。普通だよ、そんなの。そうでしょうか。いいから。今日は早めに文芸部終了。ちょっと。着きましたよ。さーて、早速お邪魔します。ちょっと待っててくださいね。ガチャ、シャ。おっと、今日は左。ひょい。ゲブ。ドス。なんで玄関から矢が。僕の戦闘力の育成と不審者対策です。説明しておいてよ。刺す。すいません。ただいまー。ああ、おかえり。もさ。今日はキャラメルコーン？そう、美味しいよ、新作。やっぱ小池は裏切らない。ん？どうも。何この中学生。あら、どうも。彼女、かわいいわね。もしゃ。違う。そうです。はい。あら、食べる？キャラメルコーン。美味しいっすね、これ。もしゃ。あんたやるわね。あんな彼女連れてきて。どこの子？違うって、部活の先輩。へぇ。ニヤニヤ。なんだよ。本当に部活の先輩として見てる？そりゃあもちろん。おい、キャラメルコーン。もしゃ。はいはい、まだあるわよ、キャラメルコーン。僕は、どうなんだろうか。もしゃ。ペラペラ。どうしよう。とりあえず家に来れば接近できると思ったのに。助けて、マイフレンド。ピ。どうした？家に来たんだけどどうしよう。ふむ、とりあえず今日初めて来たんだろう。だったら視察程度でいいぞ。そういうもん？ああ、視察だからちゃんと見ておけよ。じゃあな。ブツ。よーし。キョロキョロ。合法ロリの母と普通の家ではないわね。壁が本棚になってるし、全部埋まってる。そうだ。ねえ、今日泊まっていっていい？はい？だって家近いんだし、いいじゃない、それくらい。
あのですね、ですから困りますって。あ、そう？残念。ですから今日は帰ってください。今日はってことは次はお泊まり？なんでですか、日も暮れましたしお送りしますから。やったやったよ女とも。いやごめんね、こんなにキャラメルコーンもらって。構いません、どうせ戸棚に山ほどあります。そうなの？じゃあもらっておくか。よいしょ。僕が持ちますから靴を履いてください。お、ありがとう。シュルシュル。ごめんね急に来ちゃって。別に構いません、先輩だったら。ん？何？いえ聞き流してください。あら、そう？じゃあ気にしないわ。ありがたいです。そうこうしているうちに家に着いたわ。ではまた。うん、じゃあまた明日ね。はい。ただいま。おかえり、ご飯できてるぞ。ニコニコ。コクコク。はーい、ご飯は何かな。ふふ、この笑顔のために料理を作る。お、今の深いな、メモっておこう。ニコニコ。が、はいはい、わかっていますよ姉さん。ニコニコ。それでね、今日男くんの家に行ってね。ニコニコ。お母さんも中学生みたいなの、面白いね。そっかそっか、よかったね。ニコニコ。コクコク。ふう、お風呂入ろう。カコーン。今日の男くんも可愛いな。もう子宮がキュンキュンと締め付けられるような。はあはあはあ。いかんいかん、ピ。どうした？今日は急接近できた。のろけるのもいいが、そろそろ文化祭だろ？ちゃんと文学部の準備できてるんだろうな。あ、まあせいぜい後輩くんと協力することだ。頑張れ。ブツ。文化祭ね。文化祭か、なんか大事なことを忘れてるような。ちょいちょい。何？電話？コクコク。誰からだろう。もしもし。すいません、あの、なんかすいません。どうしたの？お兄さんが出られたんですが、ひどく罵倒されて。まったくあの兄貴は。で、何？あの、文化祭なんですけど。あ、どうしよう。ピ。どうした？あんた知ってるでしょ？うち部員2人だから文化祭の文集発行しないと文学部消えんのよ。ああ、そうだったな。ネタ出しは手伝ってやる。あとは部員で協力しろ。ありがとう、恩に切る。ピ。協力。どうしよう。文学部消える。安住の地が。あわあわあわ。あ、そうだ、救世主。友達から教わった都市伝説。何でもその救世主に電話で相談すれば解決策を教えてくれるって話だ。いとこからその救世主の電話番号をもらったんだけど、悩みもないしお前にやるよ。へえ、ああ、いらないならもらうけど。まあ繋がるかどうかは知らんが。なんじゃそりゃ、都市伝説？まあそれに近いな。今は都市伝説だろうがなんだろうが頼らないといけない。ろくに本も読まない先輩は絶対一文も書けない。絶望的だ。ピッピッピ。頼む頼む、出てくれ。プルルルルル、プルルルルル。どうした？あ、救世主さん。かわいい声。ふむ、貴様はもしかして相談があって僕に電話したのかな？そうなんです。頼みがあるんです。なるほど。話したまえ。あの、文学部の1年なんですけど、文集を文化祭までに発行しないと廃部なんです。どうか打開策をください。え、貴様文学部なのか？はい、そうですが。それだったら大丈夫だ、この問題は解決する。本当ですか？ああ、僕が言うのだ、安心したまえ。あの、解決するってどうやって？いいか、貴様は編集だけ考えていろ。予想だにしない結果というものは嬉しいものだ。はあ。貴様はなぜ僕に相談した？それは先輩も書けないだろうし、自分一人で書くにはきついかと思って。はあ、なぜ先輩を信用しない？だって、ろくに本も読んでないし。もしも先輩が書けたら、と思うだろう？それはもちろんそうです。だったら、貴様は僕の言う通り、信用してみればいい。
言っただろう。予想だにしない結果は嬉しいものだ。もうわかったな。健闘を祈る。仏。救世主さん、ありがとうございます。時は流れ流れて放課後。さて、文集作るわよ。美子。はい、わかりました。救世主さんは信じろって言ってたけど大丈夫かな。とりあえず下書きは書いてあるから。え、とりあえず読んでくれる？よかったらこれで発行したいんだけど。ありがとう、女とも。わかりました。ペラペラ。これ面白いですね。本当？よかった。今気づいたけど、どうやって発行するんだろう。よくわかんない。あわあわ。ご心配なく、僕の Mac 持ってきました。 Mac って編集に向いてまして、アプリが充実してるんです。わあ、すごい。キラキラ。2台持ってきたんで、編集も手伝ってください。わからないとこあったら教えます。はーい。割と早い段階で編集に行けましたね。そうかな。編集の仕方考えてきてよかった。カチャカチャカチャ。どうしよう。どうしました？こうやってどうつなげようか考えてたら、画面が。ただのスクリーンセーバーじゃないですか。こうやって。わ、すごいすごい。キラキラ。すっかり日が暮れましたね。疲れちったよ。また明日にします？うん。家帰ってご飯食べよう。そうですね。僕もそうします。じゃあね。ただいま。しゅん。ほっと。ひょい。どうしたの？いつもよりちょっと反応が遅いわね。ガシ。そんなことないよ。悩みでもあんなら、私に相談しなさいね。できないなら友達にするとか。そうか。そうだよね。ピッポピッポ。出てくれ出てくれ出てくれ。プルルルルル。プルルルルルルル。どうした？あ、救世主さんですか？また相談したいことが。なんだ？編集に行き詰まったか？いえ、その。なんだ、早く行ってみろ。アニメの CM が明けるだろうが。あの。文字文字。謎。イエイ。シャカシャカ。ミルキアンですか？ああ、そうだ。貴様のせいで CM が開けた。早く要件を言え。好きな人がいるんですけど。なぜ疑問形なのだ？なんていうか、好きなのかどうなのか分かんないんです。昔の日本語で言う、裏恋と読む。はあ、それこそ好きかどうか分からない、複雑な心境を表現する。素敵だと思わないか？確かに。自分でも気づかないほどの裏の心には恋が隠されている。その好きな相手には普段は別な感情を抱いているはずだ。なるほど。だから別の観点から見てみるがいい。僕が貴様に言ってやれるのはここまでだ。あとは自分で何とかするがいい。ありがとうございました。仏。別の観点からね。そういえば、あの彼女とはどうしてんの？仲良くしてる？だから部活の先輩だって。そう。キャラメルコーン食べる？もさもさ。それでね、男くんがすぐに画面戻してくれたの。コクコク。それでちゃんと準備とかもしてくれたの。ニコニコ。それでね。風呂に入りなさい。ニコニコ。あ、はーい。ふふ、本当に楽しそうに話すね、姉さん。彼氏として連れてくるかも。ビラ。そうかそうか、もうそんな年になったか。寂しい？ビラ。ううん、むしろちょっと嬉しいよ、こんな立派になって。いや、やっぱ寂しい。ふう。ブルルルルル。はい、もしもし。原稿はうまくいってるかね？もうほんと大助かりだよ。ありがとね。ふふ、見ていて楽しいからな。協力は惜しまない。引き続き頑張ってくれ。ブツ。ふう、感謝感謝。チャポン。もう寝よ。おやすみんこ。グーガチャ。ニコニコ。カシャ。ニコニコ。純潔なままの妹を今のうちに収めておこう。ニコニコ。ニコニコ。ガチャ。いろいろはしょって文化祭前日。はあ。カタカタカタ。
カチャチカチャ。やった終わったよ。万歳。こっちもなんとか。廃部はなくなった、やったがし、急に抱きつかないでください。なんで？逆に問いますが、なんで抱きつくのですか？何か成功すると抱きつくのですか？え、私は男くんだから。あ、か、う、ぎゅう、好きだ、この人。えっと、ちょっとタイム。び、助けて、いきなり行っちゃって、かくんかくしかじか。いいか、よく聞け、心配するんじゃない。絶対大丈夫だから。なんで？なんでもだ、そろそろ切らないと。後輩くんがかわいそうだからとっとと切るぞ、ぶつ。あれ？えっとね。先輩は僕が好きなんですか？うん。僕って本当おかしいですね。こんな簡単な気持ちに素直になれないなんて。え？僕の方からも言わせていただいていいですか？うん。僕も先輩のことが好きです。大好きです。いや、ほー。やったよ、やったよ。ポロポロ。大丈夫ですか？ハンカチを。大好き。やっとちゃんと言えてよかった。ぎゅー。僕もちゃんと言えてよかった。ねえ、原稿も上がったし、今日うちに泊まっていかない？ぜひお願いします。決定ね。ありがとうございます、救世主さん。よーし、報告を友へ。あれ？また携帯変えたな、あいつ。ぶち。そうだ、ちゃんと感謝の言葉を。ピッポピッポ。つーつーつー。現在、この電話番号は使用されていません。あれ？あ。でもよ、その救世主様は問題が解決するともうかからなくなるって噂だぜ。なんだその無駄なミステリアス。しまった、忘れてた。まあいいでしょう、後でしよう。さあ着いたよ我が家。お邪魔します。やあお客さん。ニコニコ。おかえり。ピラ。えっと彼氏。どうも。へえ、まあまあ上がっていってよクソ虫が。ニコニコ。うん。が。ふふ、冗談はさておき、ご飯あるし食べていってよ。ニコニコ。ありがとうございます。真顔だった。それでもうおかしくてさ。いつまで居座る気だい？クソムシくんだっけ？ニコニコ。が。あの、今日泊まるの？う、ピシ、バキ。心が折れる音がする。へえ、そうなのか。ニコニコ。ああ、どうする？もう寝るけど、寝る場所どこがいい？どこでもいいですけど。あ、そうだ、私のとこ来なよ、早く早く。はあ。じゃあね、おやすみ。早い。なかなか寝れない。ガチャ。ちょっと来てくれないか、クソ虫。ニコニコ。はあ。ニコニコ。今、実を言うとだな、クソ虫じゃなくて男くん、君には感謝しているよ。私たち、父と母が旅行に行ったまま事故に遭って死んだの。それから俺たち兄弟は親族のところをたらい回しにされてね。女も明るい顔を見せなかった。だから笑顔をくれたあなたには感謝してる。まさに救世主だ、ありがとうな。あ、救世主といったら都市伝説を知っているかい？はい、救世主様。あの人に最初に救われたんだよ。う？最初は友達から聞いて半信半疑だった。でも勇気持ってかけてみたんだ。そしたらつながって、もうびっくりだよ。ニコニコ。それで聞いてみたんだ、どうしたら妹の笑顔が戻るかって。その時かけてくれた言葉、今も頭に残ってるよ。ニコニコ。笑顔を戻らせたい。その前に貴様らの顔を鏡で見たか？それは笑っていたか？自分から変わらなければ他人を変えるなどできない。出直せ。聞いてすぐに鏡を見たよ。やっぱり笑ってなかった。ニコニコ。それっきり救世主様の電話にかからなかったけど、あの言葉をもらえただけで俺はあの人に感謝してもしきれない。ニコニコ。男くん、どうか一言お礼を言わせてもらいたい。本当にありがとう。ニコニコ。
ペコ。あの妹を笑顔にしてくれた君にはもう俺たちはどうこうも言えなくなったね。ニコニコ。もともとどうこう言う年じゃない。それはそうだけど。ニコニコ。ごめんね、突飛に話し出してしまって。ニコニコ。僕だって先輩から元気をもらいました。お礼を言いたいです。ふふ、不思議なやつだからな妹は。ニコニコ。そろそろ寝てもらわないと男くんが迷惑。おっと、確かにそうだ、ゆっくり寝てくれたまえ。ニコニコ。おやすみ。おやすみなさい、ペコ。文化祭当日。おいーっす、完成したよ、ありがとう。そうか、貴様らはどうしたのだ、朝からベタベタと沸騰しい。すいません。あ、そうだ、あんたまた携帯変えたでしょう。携帯番号教えて。すまんな、貴様らとは違って忙しい身でね、男子どもに合わせて携帯を使い分けなければならないのだ。あんたほんと黒いわね。貴様には言われたくもないがな。さてと、今日は午後からだからね、私の仕事。僕も午後からですね。一緒に回る？そうします。やったー、デートデート、ランラランララーン。いい笑顔ですね。おしまい。今回のお話はいかがだったでしょうか。最後まで読んでいただきありがとうございました。ぜひ感想をコメント欄にて教えてください。少しでもいいなと思っていただけた方はチャンネル登録、評価よろしくお願いいたします。